今回は。運が悪かった。しょうがないな。え、リプレイ機能も今日あんの？あ、そうなんだ。うわ、やばいやばいやばい。いや、強すぎる分布が。分布が強い。俺にくれよ。しかもリスターから。いや、そっちクラウドよし。クラウドしかおらん。マルスしかおらん。さあ、お任せ 5-on-5、フロートバナム、セフィロス、対するはシュートン・リヒターということで、シュートン・リヒター、懐かしの登板ですね。もう空前上シフト2連から感じるこの連動、空中しろターン継続、セフィロスに対してリーチ勝負で上回っている。空前待ってて吹き刺しを起こすマッシュ、翼生えることなく 0% で撃墜。なんだこのとこ、うますぎる。しゃがみビアルキもうますぎますね。弱百列、やばい、これシュートン劇場か今度は。そりゃ俺が勝てないわけだ。ジャーストシールド、あーやばい、うまいぞ、空中後ろ、いやーなんか置いてある、やばいっす、ジャンプないっす。おー、チェンジして戻ってきた、うまい。因果率予測って復帰阻止って、これさすがに帰れないんじゃない、無理だ、ジャンプがあっても無理だ。お、光とレックスも召喚してますね。ウィンガリツ予測ってコンボ、ちょディレイクウェイからね、ちょっとスマブラやってますというオーラを感じますが、クウマエ横膝とザ、まあ、ベヨネッタここから撃墜がむずいと思うんで、出て撃墜していくのかな。うわあ、頭出てる、かなりね、こうリヒターがつないでくれたバトンですけども、ちょっとベヨネッタ、ベヨネッタゴールテープが切れない。なんかゴールテープもう切る用のファイターが来ましたね。これ投げでも投げでも何でも OK っていう、もう何でも OK、やばそうだね、これは。いや、意外とか？意外と使えているぞ。お、しかも、ポイズンブレスの中でその場回避して、なんかもう、しっちゃかめっちゃかだ。着地狩り、移動回避だが、両対応。この辺はスマブラ。お、波動拳を先遣隊として送っていたことによって、修林館も解除だが。いや、マイ管理がやっぱね、ちょっと自由度高そうですね、パックンフラワーの方が。崩される、投げ強い、あー、セービングキャンセル出ず。バナムモンモンが来ましたね。ダッシュ攻撃、まあ、このカードに関しては結構いけそうですけどね、モンモン側がね。うまい、前ダッシュで釣り出して空中しろ。いや、ただ聖水の置く位置はわからない、さすがにわからない。これは横スマッシュで反撃取れるが重すぎ。いや、回避上がりも悠々通る。シュートは当然リヒターのガキ上がり知ってますからね。空中しろ当てて、いやー、このファイターでも運ゲーがしたい。うわー、対空なのにかわされてる。クーマイやばい、下からうまい、クーエの檻にうまい。いやー、でも撃墜ができない、ザンザン日和だ。うまい、振り向きつかみから後ろ投げ、でも全然撃墜しない、重すぎ。回避上がり通る、やばい、投げでの撃墜ちょっと見えてくるぞ。うわぁ、痛い痛い痛い、もう次だ、次投げで撃墜しちゃう。ゴールテープ切れない、このファイターもゴールテープ切れない。うわ、なんか伸びてきた、下必殺技に見える技。ネスは結構ね、
みんなの味方みたいなところありますけど、どうでしょう。腹筋の時だけ急にねはしごを外してくるんですけど、まあ、それ以外はみんなの味方ですね。いやー、シュートンマルス、どうすんのこれ。 PK ファイヤー、飛び道具を使って積極的にね、飛び道具のないマルスに対してちょっかいかけていかないと試合は動かなそうですけど、うまい、台で消して硬直を消した。おお、なるほど、バウンドして硬直を消したが、バウンドこの選択肢を駆られている。まずい、うわー、無敵のドルフィンだー、やられたらやり返す無敵のドルフィンだえ、俺、じゃあ俺がシュートンにおもちゃにされて終了。さあ、無敵無敵無敵の一振り強すぎますよ。なんてことだ、一振りで攻撃して